熊向こうだよ。熊向こう。嘘。ジェジェ。来て。カワウソほら。お尻かじって。かじってる。小さいんだね。はい、これで3匹増えた。カワウソ飼ってみたい。ダメだよ。生きてる魚なんか使わなきゃいけないし、こんな広いお水がいるし。ほら、こういうほら。これ見てる。あ、取った。こうやって取った。はい、カワウソですよ。僕のことじーっと見てる。